今日はスノーピーク焚き火台 L を使ってこっちに買いました溶岩プレートを使って叩くってるだけなんですけどそういう動画をアップしようかと思ってます。使えるかどうかということですね。この焚き火台ですね、火力結構強いので溶岩プレート割れたりとかするかもしれないんで、予備でもう1枚買ってあります。網の上なんで割れてもそのまんま割れ目合わせて置いとけばいいかなっていう気は今してます。やっと火がつき始めたので徐々に火力もアップするかと思います。音なしでラジオとか鳴らすんで音なしでいきますんでご了承ください。何か音楽は入れます。ではでは。ぴったり。